どうしたら人はこんなに強くなれるのでしょう。コロナ禍の中、たった一人で練習しながら自分と戦ってきたとは思えないような圧巻の演技で、見事5年ぶりに全日本チャンピオンに返り咲きました。誰もが先行きに不安を感じ葛藤する中、頑張れば必ず希望はあると演技を通して私たちが励ましてもらったような気がします。一日も早く希望に満ち溢れた春のような日々が戻ってきますように。Representing Japan in the World Figure Skating Championships, Yuzuru Hanyu.羽生結弦さんでした。
した。さあ大変お待たせいたしました。こちらキス&クライには演技を終えた羽生結弦選手に来ていただきました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。今日は春よ来いとアンコールの新ショートプログラム、ガラッと違う一面を見せてくださいました。春よ来いには今日はどんな思いを込めて滑ったんでしょうか。そうですね、いつもよりなんか明るく、結構たくさん滑らせてはいただいているプログラムですし、何よりもこの時期にぴったりというか、この世の中に一番伝えたいメッセージだったんで、本当に少しでも心が温かくなるような演技がしたかったなと思います。その羽生選手の思い、この拍手の大きさに表れていると思います。そしてさまざまな葛藤があった今大会、5年ぶりの優勝を果たしましたが、今大会をどう羽生選手は振り返りますか。そうですね、やはり何より、会場に来てくださった方々が本当に細心の注意を払って、手拍子だけで応援していただけたり、また一人一人それぞれの選手にかなり大きな拍手を今まで以上に送ってくださったと思うので、本当に選手一同、そして大会を作ってくださった観客の皆さん、本当にありがとうございました。そして今回はですね、ツイッターでスケーターとつながろうという企画を、行っておりました。ファンの方から来たメッセージを紹介させていただきます。羽生くんの美しいスケート、一生懸命さが世界へ一番のエールになってます。感動をありがとうというメッセージ、聞いてどうですか。そうですね、僕のプログラムは本当にここ最近ですけれども、すごく一つ一つメッセージを込めているつもりですし、毎回そのプログラムごとに自分の、オーラが変わるような演技をしたいと思っています。ぜひそれを感じていただけたら嬉しいです。さあ、そして来年3月には世界選手権も開催予定です。今後羽生選手が見せたいスケーターとしての姿、どんなものでしょうか。そうですね、とにかく今シーズンのプログラムは、ショートフリーともにすごくギャップのあるものになってます。ぜひその二面性も楽しんでいただきながら、そして何よりもフィギュアスケート自体を楽しんでいただけるように頑張りたいと思います。ありがとうございます。本当に感動をありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。皆様大きな拍手をお願いいたします。フィナーレも楽しんでください。ありがとうございました。日本が、そして世界中が初めて体験する出来事にあふれた2020年という年が間もなく終わろうとしています。夢を追い続けるスケーターの皆さんが、そしてその夢を応援するファンの皆様が、来年こそ笑顔があふれる毎日を送れることを願って、希望という名のメッセージを届けます。日霊プレゼンツオールジャパンメダリストオンアイス2020フィナーレです。笑顔のためなら
届けたいどんな時も目と目が合って話すように手と手をつない一緒に歩もう昨日の涙はその胸の強さになる幸せだから笑うんじゃなくて笑ってるから幸せになれるすべてのスケーターに今一度大きな拍手をお願いいたします。そして素晴らしい歌声を聞かせてくれました藤沢則正さんにも大きな拍手をお願いいたします。Just the thought of another day